メトラちゃん、メタ。私はマンションで夫とその両親と同居してるんだけど、この夫の母親、つまり私にとっての姑がなかなか困った人。私や夫がいない時に配達された荷物を勝手に開けて好き放題しやがるのだ。例えば食品だったらほぼ間違いなく手を出して、ひどい時になると私や夫が帰宅するまでに全部平らげたり、よかったらどうぞ、あらいいの、あるいはご近所に一つ残らずお裾分けしたりで私たち夫婦の口に入らないということまである。通販で服を買った場合でも開けてしわくちゃにした挙句に、こんな変な服にお金使って、値段やデザインのことで何日もネチネチと文句をつけてくる。夫は実の親子ではないそうで、だから俺のこともその妻も気に入らないんじゃないのかとは夫の弁だが、それにしても迷惑な話である。で、この姑がとうとうやらかしてくれた。ある日、私の在宅中に荷物が届いた。それはお隣宛ての荷物だったんだけど、その日お隣は所用で留守。代理受け取りよろしくお願いします。はい。お隣の奥さんと私は友人だったので、お隣はあらかじめ運送業者に連絡してうちに扱ってもらうよう指定したという話だった。その後、私は預かり物をテーブルの上に置いておいて一旦買い物に出かけていたんだけど、買い物から帰宅すると奥からドスドスと足音を響かせながら姑が出てきた。姑は憤怒の形相を浮かべ、ちょっと何よこれ、あんたなんでこんなもの買ったの、喪服を突きつけてきた。もちろん握ってるところはシワシワのくちゃくちゃ。それを見た私は真っ青になって、お母さんそれ履けちゃったんですかと悲鳴に近い声を上げた。何を悪いの、だいたいこんなものこっそり買う方が悪いでしょ。そんなこと言われても、っていうかお母さん違います。何が違うのよ、それお隣の預かり物です。は？あ、嘘、私が告げると途端にテンパり出す姑。私が急いで台所に行ってみると、ビリビリになった包装と投げ捨てられた空き箱があった。その包装からお隣の名前が書かれた宛先シールを見つけて姑に見せると、脱力してその場にへたり込んでいた。なんであんなとこに置いてあるのよ、私は悪くないわよ。宛名見れば誰宛かくらいすぐわかりますよね。そもそも他人宛の荷物を勝手に開けること自体が悪いことだと思いますけど、これどうしたら、正直にお隣さんに謝るしかないですね。そんな顔されても私にはどうにもできませんよ。ちゃんとご自分で謝りに行ってくださいね。あんまりなやらかしぶりにさすがにへこむ義母と、ここぞとばかりに反撃する私。数時間後、帰宅したお宅へ謝罪から帰ってきた義母は悔しそうな顔をしつつもショックを受けた様子で、そのまま翌日まで寝込んでしまった。数日後、ねえどうだった、ああ、あの日の後ね、お隣さんの奥さんとランチに行った時にあの日の話を聞いてみた。これは勘違いして近所のよしみで許してちょうだい。謝りに来たはずの義母はぐちぐち言い訳ばかりしていたそうだが、お隣さんが、普通開ける前に名前くらい確認しますよね、それにこんなにくしゃくしゃにして、失礼ながら奥様もいいお年なんですし、お年相応の落ち着きと責任感を持っていただかないと、私としてもこのままでは困りますのできちんと弁償をお願いしますときっぱり告げると、それ以上は何も言わず弁償についても渋々ながら受け入れたということだった。ともあれ、成功を祝して乾杯。乾杯。実はあの預かり物は私とお隣さんの共同計画。以前お隣さんに義母の件を愚痴ったら、だったら一度痛い目見せてやればいいじゃないということで、わざと義母に開けさせる目的で宅配物をうちで預かることにしたのだ。案の定、義母はろくに確認しないまま預かり物に手を出し、あとは知っての通り。その後、義母は宅配物に手を出さなくなっただけでなく、その後の言動も随分おとなしくなった。自業自得とはいえ、自分よりだいぶ年下のお隣さんにマジ説教されたことがかなり答えたらしい。義母をおとなしくさせるアイディアを出してくれたお隣さんに感謝するとともに、持つべきものは友達ね、と改めて実感させられた。ご視聴いただきありがとうございました。家族だったとしても何を頼んだか勝手に開けられるのは嫌ですよね。その上、自分が頼んだわけではないものを勝手に食べるなんてどういう神経してるんですかね。
せめて一言了解を取ってから食べればいいのにと思います。あ、でも嫌がらせ目的だからそんなことをいちいちしないんでしょうね。皆さんはどう感じましたか？コメント欄に書いていただけると嬉しいです。また少しでもスカッとした方、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。